今日、静岡市の特産品長田の桃の品評会が開かれました。今年は暖冬の影響で収穫量は例年より少なめですが、その分味や出来栄えの評価は高かったようです。早生種の桃、氷川白鳳です。杉本浩一さん、静岡市駿河区で父親の代から桃を育てています。長田地区は日当たりや風通りが良く、砂地で水はけがいいという桃の生産に適した環境です。また出荷が早いことで全国に知られています。実の方はどうですか？少し着火量が例年より少ないようですけれども、まあ大体美味しい桃になってきました。はい。暖冬の影響で花の咲く時期がばらついたことなどにより実のつき方に少し影響が出ました。桃の品評会が行われています。切るとより桃の甘い華やかな香りが広がります。 JA 静岡市長田支店で行われた品評会では、氷川白鳳と行政の出来を審査しました。今年の収穫量は例年に比べ3割ほど少ないですが、一つ一つの実は大きくなりました。こちらの桃が一番糖度が高い 14.9 度を記録した桃です。うん、うわっ、甘い。この程よい酸味もあって、香りはよりフルーティーな感じです。おいしい。今年の平均糖度は 12.5 度で、去年より高くなりました。まあ、糖度だけではなくて香りも良くて、まあ、みずみずしいおいしい桃ができたかと思います。はい。今年はですね、梅雨にまだ入ってないということで、非常に桃にとっては天候が良かったということで、内容も素晴らしい桃ができたかと思います。今年はそういった意味ではいい年だったと思います。はい。静岡市自慢の桃は7月中旬頃まで味わえるということです。